ーライフ社のエアコンフィルターです。ホコリ、カビ、悪臭をカットすることに PM2.5 の対応者としてみたいです。自分でも簡単に交換できるので、早速やっていこうと思います。このようにとても簡単に交換することができます。ディーラーとかにお願いすると4、5000円とかポイってかかってしまいますけど、自分でも簡単にできるので、もしよかったらやってみてください。今日の動画がいいなと思った方は、チャンネル登録と高評価をしてもらえるととても嬉しいです。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。